時代劇る小説待ってよ。足立監督は平成8年に渡辺前監督のもとコーチに就任し、4年前監督を務めた。あ、こうかもね。いや、わかった。なんかネジしないでもいい。こんなののさ、なんかこんなのの病名ってうまいさ、あれでよ、これできとこう。これでいいよ、話せないで感じる。話せないでいいよ、いいよ、いいよ、さこのまま。いや、結構停止されてるよ。見て、ここかいよ。いいよ、穴は。じゃあ、このままや。うん、穴はいいよ、このままでいいよ。結果が出せず、どのような指導がいいか。あれ、なんか津波して後ろに書いておけ。赤いマジックで。そしてたどり着いたのか。平成12年12月、9日って書いておけ。じゃあもう、このソニーのテレビはさよならするか。液晶なパーナポップや液晶よ。マジックでな、マジックでな。赤いマジックでなぜ小さくなんかつなんでしょ。もうかったな。あれな、ノーガラ液晶がメガネになって、どこまがその圧迫感だったのに。上等なと。